青空が広がってとってもいい天気です。阿武隈洞にやってきました。気温がどんどん上がっていまして、いやー暑いです。今日も暑かった県内各地、田村市でも夏日となりました。一方そんな日でも洞窟の中はというと、阿武隈洞内は七分袖でいると少し肌寒いくらいの気温です。温度計見てみますと 14.8 度と表示されています。県内を代表する観光スポット阿武隈洞、外の空気が遮られているため中は年間を通して15度ほどに保たれています。下の格好が薄着だったんで、思った以上に寒くて、かなり広くて壮大で、ちょっとびっくりしましたね。今日暑い予定だったんで、少し涼みに来ようかなということで、ちょっとここを、来ました。洞内には、東洋一とも言われる鍾乳石をはじめ、幻想的な世界が広がっています。これから夏の季節、暑くなると思いますので、こちらで涼みに来てほしいと思います。気温が上がったことや行動制限がなかったこともあり、今年のゴールデンウィークの客足はコロナ禍前の7割ほどまで回復したということです。これからの季節、洞窟で涼んでみてはいかがでしょうか。